佐古川は、徳島県徳島市にある吉野川水系の河川である。徳島県徳島市の市街地西部に水源があり、東へ流れ、徳島市中心街を流れる新町川中流部に合流する。佐古と南、佐古の境を流れており、水源は、佐古と南、佐古の西端にある。ただしさらに西の南蔵本町や増本町には、 かつてのスケフル川上流部である水路が散見され、地下でスケフル川とつながっている。下流部は、大屋で切り出された青石の石垣で護岸が整備されているが、諏訪神社付近により上流では、コンクリートの護岸が増える。合流点近くでは、佐古と西新町、西船場町の境を流れる。合流点には、水門があり新町川と区切られている。水質は、 佐古町内を流れているため、家庭からのゴミや生活排水などが多く見られる。また新町川につながっているため海水が流入している。元は悪井川の最も南寄りの流路であり、中世まではしばしば悪井川が流れ込んでいた。しかし八塚家政が徳島城下町を建設するとき、徳島城追記時に悪井川右岸に築定され、 悪意川が流れてくることはなくなった。江戸時代の佐古は、布屋や染色業者など信仰商人がの木を並べており、その中心は、佐古川の堤防沿いの道である通称、上り玉木と呼ばれる、伊予街道だった。商人たちは、佐古川に物資を運ぶための船が通る川にするべく、徳島藩に河川の整備をするように要請した。明治時代から、 大正時代にかけて佐古が繁栄した頃に作られた青石の石積み五感が現在でも所々に残っている上流から上流部にはこの他無名の橋が多くあるありがとうございます